神殿の敵バカな奴らだ。もう諦めた。なんや人の持つよそういう自分が操られていること。あなたのほざくがいい。急ぐぞ奴。負けるものか。仕方ない。畳みかける。私だって怒る。私だって。愚か者どもめ、天空をめぐる星々。我が敵を撃て。我が敵を撃て。
我が敵を撃て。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 大砲の矢に突き動け。成長を実感しますね。他の者の傷を癒したまえ。この野郎。こうぜ。俺とやろうってのか。どけ。くそ。たぎってきたぜ。そう簡単に倒せるものか。今楽にしてやるぜ。いや
強くなったことをかの者の傷を癒したまえ。我が敵を撃て。我が敵を撃て。我が